です。聖書研究家レムナント出版の主幹、そして日本イスラエル親善協会の理事でもあり、文筆活動、講演活動、本では神道の中のユダヤ文化が神に愛された国の日本というもの。私はですね、去年、おととしですかね、この本を書いまして、ご先生なんですけど、日本とユダヤ、運命の遺伝子、最新の DNA 研究とかですね、そうした結果を踏まえて書かれている。大変面白く、来る時にもまた読んできたんですけれども、今日はその下の中からタイトルを「異星神宮の中のイスラエル痕跡」というタイトルで、この後1時間もう少しですね、質疑応答も含めて1時半ぐらいまでお時間をお迎えしております。拍手でお迎えしましょう。座ってらっしゃるでしょ。女性の仏教のお坊さんですけども、
スラエルに行かれた時にね、イスラエルでここなんか故郷にふるさとのようなね感じを持ちましたということを明かしなさって、こちらがですね国防ソロモンさんという方でね、先ほどのそのシャガー博士新しい本を訳された方です。ヘブル語の方でね、シャガー博士がこう訳します。でそのシャガー博士どんなことをねお話しなさったのかちょっとご紹介しますね。私はねこんなにはっきり、言う講演初めて聞きましたけどもね、こうやって言ったんですよ。私は抑えることのできない感動を持って皆様の前に立っております。この会は十部族の指導者であったエフライム族の子孫である皆様と、そしてユダ族、ベニヤミン族、レビ族の代表である私たちこれユダヤ人とかね、3000年の時を経て一堂に会した記念すべき会であります。私はこの素晴らしいホールにおいて目を閉じますと、神の臨在でありますシェキナーというのはね、神の栄光ということです。シェキナーの翼の音が聞こえてくるようです。そうやってですね、日本人に向かってですね、エフライム族の子孫である皆様ということをね、彼は語りました。実はね、この本、これね、失われた十部族の足跡っていう本なんですけども、これね、400ページ近くある本のですね、3分の1が日本について書いてますよ。すごい詳しいですね。で、大体のことはイスラエル十部族がですね、アスリアに捕囚された後、シルクロードの各地にですね、足跡を残していった。だから今もアフガニスタンとかパキスタンとかですね、インドのカシミールとかですね、南インドのあたりとか、あとミャンマーね、昔のビルマっていったところ、それから中国の西南部、チベットの近いあたりとかですね、あとカイフォンっていうですね、カイフーって書くカイフォンっていうところにも古代ユダヤ人がイスラエル人がやってきた、そういうシルクロードに沿ってですね、イスラエルの十部族の足跡がある。でさらにですね、もちろん足跡があるんだけど、最終的にこの日本という国にね、イスラエル人がたどり着いたんだということを彼は確信してるんですよ。だからその言葉がですね、こうやって現れてるんですけども、でさらにですね、どんなことを彼が語ったかと言いますと、彼はですね、実は、ナチスのホロコーストの生き残りの一人なんですね。で私は前ですね、彼を、諏訪大社にお連れしました時にちょっと小雨が降ってきたんですよ。で傘を用意してですね、まだ私が傘差して、先生にも傘一本差し出したらね、傘私は差しませんって言うんですね。どうしてですかって言ったらね、小さい頃の思い出を語ってくれました。それは彼がですね、街を歩いてた時にユダヤ人の死体が野ざらしになって雨ざらしになってたんですよ。でその光景を見た時に、私はもう一生ですね、傘を差すまいって決心しましたね。そういう思い出がある。で彼の、兄弟2人のいとこもですね、このナチスのホロコーストで死んでるんですね。だから彼はそういう中でようやく生き延びてきた。でその2人のいとこたちと小さい頃話していたことは何かというと、十部族を探そうということだったんですね。でその十部族を探すのが私一人になってしまった。で戦争が終わった後にその夢をですね、私一人になっちゃったけども、この夢を実現しようということで彼は世界中を歩き回った。シルクロードのあちこちも行ってるんですよ。だからこの写真、この中にもですね、アフガニスタンのパタン族とかですね、彼がいろんな行った場所がですね、こう出てきます。こういうですね、いろんな各地でね、彼が調査したところが写真で載ってますけども、そういう方であります。でこうやって講演で話されました。約50年私はずっと兄弟である十部族を探してきました。私は砂漠をさまよい、いくつもの川を渡り、高い山々にも登りました。
また遠くの国々に出かけて十部族の痕跡らしきものが見つかれば、私は休むのも忘れてその解明と十部族の足跡の再現に取り組んできました。中国の海風では私はアシェル族の子孫を見つけました。実はこの中国の海風にですね、アシェル族の子孫、どうしてアシェル族だって分かったんですかって言いましたらね、中国にはその海風にはユダヤ人のシナゴーグ、神社みたいなものがあるんですね。でそこにアシェル族ということを見つけたっていうことで、そこに書いてることがあるんだと言ってました。あとウズベキスタンではダン族とゼブルン族、これはやっぱり十部族の一部でありますけれども、ダン族とゼブルン族の子孫の足跡を見つけました。ヒマラヤ山麓ではメナシェ族、これはマナセ族ですけども、そして日本ではエフライム族を発見したのです。エフライム族に率いられて疲れ切った十部族の子孫たちが日本に到着してから、彼らはその地に住み着き、その地を聖なる土地としてモーセの宗教にのっとった生活を始めました。だから古代の神道ですね、神の道はですね、もともとはモーセの宗教から来てるんだという考えなんですよ、彼はね。でそしてユダヤ族と同様、彼らもまた自分たちの文字であるヘブライ、アラム語のアルファベットを守りました。私は日本でおそらくヘブライ語起源だと思われる単語を見つけるたびに、かつて私が育った村コムログで初めて十部族のことを聞いた時のことを思い起こすのです。日本ではエフライム族とメナシェ族がかつてシナイ砂漠の時に作った幕屋と同様、木で神殿を建てました。伊勢神宮も木で建てますね。古代のイスラエルの幕屋というのは木で作られてました。全部が木で作られてました。アカシア材という木で作られてました、ね。あと後のですね、ソロモン神殿はですね、外から見ると石ばっかりじゃないかと思うかもしれないんですが、聖書に何て書いてあるかと言いますと、ソロモン神殿の中に入りますと木しか見えなかったと書いてます。全部が木だった。それに金箔を貼ってましたけど、全部が中は木だったんですね。木で神殿を建てました。そしてあたかもシナイ砂漠での方向を記憶するかのように、何十年かごとに神殿を建て直す習慣さえあるのですと書いてですね。つまりこのイスラエル神宮の式年遷宮を指しているんですね。式年というのは決まった期間で式年というのはね、遷宮というのは宮を移すことですね。この20年ごとに今イスラエル神宮を移しますけども、昔は近畿地方あちこち動き回ってたんですよ。最終的に伊勢の地に来て、そこで鎮座して、落ち着いたんだけども、落ち着いてからも20年ごとに隣に移ってるわけね。でこれは古代イスラエルにおいて幕屋がですね、シナイ半島のあちこちをこう巡り歩いたでしょ。それからイスラエルに来ても動いてね、そういう歴史を組んでるんじゃないだろうかっていう考えですね。で彼らは自分たちの生活を導く存在として大祭司を任命しました、と言ってます。これは天皇のことかなと思いますけども、そしてシナイ山で与えられたトーラーを長年の流浪で多少の変化が起きていたものの守り続けようとしました。彼らは自分たちの信仰と教え等を神道という名前で呼びました。神道、神の道ですね。で名前で言いました。でこれはちょっと彼の面白い解釈なんだけども、この言葉は聖書のモーセの律法に登場しますっていうんですね。これはシナンテム。シナンテムっていうのはね、ヘブライ語なんですけども、この教えトーラーを教えなさいっていう、意味ですと言ってます。このシナンテムというのはですね、言語の直接の意味はですね、繰り返し学ぶという意味なんですけどね、シナンテムというのは神道の語源じゃないだろうかと彼は解釈しています。日本語には約5000ものヘブライ語、アラム語起源の単語が織り交ぜられていると言われています。時には2つの単語でできた熟語が残されている場合もあります。例えば日本語で聖なる風を意味する神風、神風特攻隊の神風ですけども、です。アラム語で神は日本語と同様に古代のという意味があります。アラム語で、神っていうのはね、古代のとかですね、あるいは
していますと、ちょっと逆になったんじゃないだろうか。で、ゼカとなって、これは日本語と同様、風とか、ね、嵐という意味になります。アビグドル・シャガン博士はそういう意味ですね。現在世界に60億の人間がいるとして、おそらくその半数は神風という2つの単語が同胞と祖国等を守るために嵐のように敵を攻撃した日本の勇敢なパイロットを意味する言葉であると知っていることでしょう。しかしその60億のうち一体何人の人が神風という言葉の起源がヘブライ・アラム語であると知っているでしょうか。彼はそういうふうに言っています。これは彼の一つの説でありますけれども、それが正しいとか正しくないとかいうこと以上にですね、興味深いのはね、やっぱりこの一人のユダヤ人、彼は歴史学者なんですけども、アリエル大学というですね、イスラエルの大学で教鞭をとっている。でまたイスラエルの教育関係のですね、機関を監督のようなね、働きをしている方なんですけども、その方がですね、ここまで日本のことを言うかなっていうぐらいにね、本当に突っ込んだ発言をなさっているのでね、非常に感激をいたしました。で、そういうことを、ちょっとご報告として伊勢神宮の話の前に、しましたけども、でこれが伊勢神宮でありますね。で伊勢神宮というのはですね、もともと皇室の方々しか礼拝に来ることはできなかったんです。一般の人たちはね、来ることはできませんでした。しかしある時からですね、一般の人々が解放しようということになりまして、一般の人たちも来ることができるようになりました。でそれでね、もう非常に大ブームになって、伊勢参りということでね、もう伊勢神宮に礼拝に行くのがね、もう日本人にとって非常に大切なことのように思われるようになりました。で伊勢神宮というのはですね、外宮と内宮というふうにあります。あと片倉先生の話になりましたイザヤの宮ね、伊蔵の宮とも言いますけど、もう一つ本当あるんですけど、大きいのはこの外宮と内宮ですね。外宮では豊受の大神が祀られております。豊受、この受けっていう漢字使ってますけどね、昔は漢字を使ってたわけではなくて、豊受というね、言葉があったわけです。でこの受けっていうのはね、これは食物っていう意味なんです。これは豊受の大神という神様は食物を豊かに与えてくださる神様っていう意味です。でこの受けっていうのはね、今の現代のヘブル語にはないんですけど、現代の日本語にはないんですけども、古代の日本語においては食べ物って意味なんですよ。食べ物のことを受けっていうんです。で実はヘブル語でも受けっていうと食べ物なんですよ。同じなんです。これだから豊かに食べ物を与えてくださる神様っていう意味です。でこの豊受の神様はですね、実は古代の神道の書物とかいろんな資料によりますと、雨の水上の主の神と同じ神様だということが分かってくるんです。でこの雨の水上、これ話し始めるとちょっと長くて前も話したことあるので簡単に言いますけど、雨の水上の主の神というのは最初に現れた神様です。古事記日本書紀を読みますと、一番最初に現れた神様が雨の水上の主の神なんですね。でこの一番だから天の中心にいます主なる神様で一番偉い神様なんですよ。一番偉い神様で、それが名前を変えてね、豊受の神様とも呼ばれてるっていうことなんです。私たちクリスチャンもね、天の主なる神様とお祈りすることもあれば、日ごとの糧を与えてくださる神様とお祈りもするでしょ。だから言い方は違いますけど同じ神様ですね。それと同じように、これは名前は違っても同じ神様。あと稲荷の神様もですね、実は同じ神様なんですけど、別名で言ったに過ぎないっていうことがね、古代の神道の資料で分かるんです。でもともとこの雨の水上の主の神、豊受の神というのはヤーウェ信仰が起源だと私は考えています。これはね、私だけではなくて神道の学者の中にもそういうふうに言った人たちが結構いるんです、ね、渡辺怒り丸って言って
平田敦胤の弟子でありますけれども、この人なんかも、やはり、雨の御中主の神というのは、聖書でいうヤーウェという神様同じですよということを言ってます。だからクリスチャンが言ってるんじゃなくて、神道の人たちもそういう人たちが結構いたということなんですね。で、内宮の方ではアマテラス大神が祀られています。アマテラスね。で、このアマテラスっていうのは何なんだろうかというと、2つ説があって、先ほど先生が話されたイエス起源説もあります。つまり雨の岩戸にですね、アマテラスが身を隠して、で世の中真っ暗だったんですね。で横穴式の洞穴にこう隠れたっていうことが、イエス様が横穴式のお墓に3日間いたことに似てるっていうことでね、そうやって、イエス様が元になってこのアマテラスの、その神様っていうその神話が生まれたんじゃないだろうかっていうね、これはもともと飛鳥さんの説で、明日飛鳥さん来ますけどもね。で、もう一つはね、明日の適源説っていうのがあるんです。これは全然違う説でありますけども、これはこっちの方が私が言ってきたんです。言ってること違うじゃないかと思うかもしれないけども、いろいろ説があっていいんです。この大体ね、私ユダヤ人とね接してるとね、ユダヤ人って本当ね、もう議論し始めるとすごいですよ。もうとにかく延々と議論してますから。でもそういう中でね、やっぱり正しいものを出してくる。だからいくつかの説がもう出ても構わないという感じね。で、それで本当のものを追求していこうという感じです。私今度飛鳥さんとの対談本を出すんですよ、本でね。出版社の方から出しますけども、この間飛鳥さんと対談してね、飛鳥さんと考えの同じところもあるし、違うところもあるんだけども、別に全然気にならないですね。やっぱりこう長くずっとやってきたしね。で、話してると楽しいし、いろいろ刺激になるわけです。で、この明日の手起源説っていうのは何かというと、聖書の中に明日の手っていうね、異教の神様が出てくるんですよ。これは女神でありますけども、で、明日の手っていうのはですね、地中海世界におきまして、名前いくつか変えますけども、だんだんと太陽神信仰と、結びついてきます。太陽の神様とね、結びついてきます。で、それがシルクロードにも伝わってくるんですね。で、それが最終的に日本にもやってきまして、それで太陽神であるアマテラスの信仰になったと私は考えてるんですけども、それちょっと話し始めると長くなるからそのぐらいにしておきますけども、そういう説があるんだということを覚えてください。で、これはですね、先ほどの伊勢神宮の、写真によく似てますね。作りがほとんど一緒なんですけども、これは元伊勢、元来の元、ね、元、の伊勢。伊勢神宮というのはですね、元伊勢と呼ばれるところがたくさん近畿地方にあります。先ほど言いましたように伊勢神宮というのはあちこちをこう回ってるんです。もともと奈良県の笠縫村っていうところから始まって、こう20何箇所ですね、近畿地方の中を動き回ってるんです。放浪してるんですね。ちょうど荒野を放浪した幕屋と同じであちこちをですね、こう動き回ってるんですね。で、最終的に伊勢の地にやってきますけど、これは元伊勢の一つで、この神社と言います。今日この神社というのはですね、かごっていう字書きます。かご、ね、竹冠に竜と下に書きますね。で、このかごというのはですね、音読みするとこ、こと言いますね。で、この神社って言います。で、のっていうのはね、何々の何々っていう時ののなんですよ。ね、だからかごという字を書いて、こと読んで、この神社と言うんですね。で、かごっていうのはね、こう竹でこう編むでしょ。竹で編むでしょ。こう横と斜めがこうあるんですけどもね、その竹の、
網目を見ますとカゴメ門なんです。六角形の独房性の形が出るんですね。だからこの神社におきましてはカゴメ門ね、独房性の形が社門になっていますね。だから伊勢神宮も昔、今もそうです。ちょっと変わったかな。参道のね脇にある灯籠にね独房性の形がありますね。日本ではカゴメ門っていうんですけども、そういうのがこう刻まれます。でこの神社がですね、元伊勢として非常に重要な意味はですね、先ほど言いました豊受の狼と雨の水上の神は名前が違うだけで同じ神様であって、ヤーベの神様からの信仰から来ていると思いますね。その証拠がここにあるからなんですよ。小さな神社ですけど、京都府っていうのはね、日本海側まで伸びてるんですね。で日本海側にですね、天橋立っていうところがあるでしょ。日本三景の一つ。天橋立のところにあるのがこの神社なんですね。でここにはですね、これは天部義貞っていうですね、前の宮司さん、この神社の前の宮司さんが書かれました本なんですけども、武田先生です。あそこにその本ありますよね。この原始の山本朝廷の資源、ちょっと借りていいですか。でそこにですね、こういうことが書いてある。日本の過去の神道に古い時代から大原神、これがその本なんですけど、こんな分厚いですね、非常に学術的な本なんです。でこの神社の宮司さんが非常に学者の方でね、いろんな古代の神道の資料を調べまして、こういうことを書いてるんですね。でそれは相当古い時代から大原神、大原霊神という軸が用いられている。この大原神、大原霊神は一面一神教の神に該当せられるご神格を要せられると言っています。つまりですね、もともと雨の水上しの神とか豊受の神とかいう言葉が生まれる前にですね、大元の神様が出てくるんです。その大元の神様っていうのは、これは一神教の神様、唯一神教の神様と同じですよって言ってるんですよ。つまり古事記日本書紀が書かれた8世紀、よりも前のですね神道はもともと一神教であったということをね、この本の中に書いてるんです。神道の宮司さんが書いてるんですよ、ね。で現代的時期ではこれを最高神とも呼んでると言ってますけども、とにかく8世紀のですね前の神道はこのように一神教であった。そして古代の日本人はヤハウェの神様を拝んでいたということが、こういうことからもね読み取れていきます。でこれがですね、ラビ・アビハイルのですね、この息子さんダビデ・アビハイルさんと、あとアビシャブのスタッフのマイケル・グロースさん、私石川さん、武田先生、こちらがですね、今の宮司さんの天部宮司です。